きれば、ここにちょっと段ボールかわいい。すると2人の仕事中もコパンのことで頭コパンが寂しがっているご飯を食べさせてみたり、おかわりはそして悩みの種だったケージの方に変更。お手おかわりしてが原因かと思っていましたが、どう対処。実は上手にもとにも健康であってもちょうだい。定期的に検討してた気がしてたからね、ちょっと変かな。